です。今日はこんなお洋服にお着替えしてみます。こちらのマクロポリスです。それでは早速お着替えしてみたいと思います。こういう感じです。今日のコスチュームはポリスっていうことで、以前ミヤがやったミニスカポリスとはまたちょっと違うポリスのコスチュームです。で、ここにこう襟がついててですね、で、ここにワッペンがついてます。あとボタンもついてるでしょ。あとちゃんとね、このベルトもついてて、帽子までちゃんとついてました。で、スカートはちょっとキュートな感じで、こう2段になってて、さらに下にチュールもついてて、ミニスカートタイプになってます。それでは今日のミヤのブラジャーとパンティーをご紹介します。いました。今日のパンティはこういうパンティです。お色が鮮やかな黄緑色なんですね。こんな感じで、ミヤもこんな色のパンティとブラジャー買ったことないんですけど、ちょっと今日はミヤのコレクションにない色にちょっと挑戦してみました。そして、真ん中の部分がですね、大柄のお花の刺繍のレースがついていて、わかりますか？かなり大きな一個のお花がドーンとこう真ん中に、刺繍のレースになってるんですけれども、骨盤のところは2つの二重のゴムでできています。それでは今日のブラジャーもご紹介いたします。脱ぎました。こういうブラジャーです。で、ブラジャー もうパンティーと同様で明るい黄緑色一色なんですね。このブラジャーと先ほどのショーツの最大の特徴が、やはり大柄のお花がもう一個ずつドンドンってこう刺繍のレースでカップが覆われているところがとっても特徴的だなっていう風に思います。それでは今日は真っ黒のポリスのコスチュームで、明るい黄緑色のエメフィールのブラジャーとショーツをご紹介しました。最後までご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録と高評価ポチッとお願いします。また、通知ボタンのベルマークもオンに設定しておいてくださいね。ミヤのファンクラブファンティアとオンリーファンズ、こちらにもぜひ遊びに来てください。それではミヤでした。